皆さん、おはようございます。タンピンナプジャパン公認デモンストレーターのウェラとさとみです。はい、今日のスタンプスクール、ちょっとなんかインターネットの調子がおかしいのかな、うちのインターネットがおかしいのかなということで、ちゃんとした場所でやれているのかどうかちょっと心配になっておりますが、どうなんでしょうか。いけそうですね。やれてるっぽいですね。よかったです。おはようございます。あ、見つけていただけてるっていうことはちゃんとできてますね。はい、SN さん、YI さん、MS さん、SN さん言いましたね。おはようございます。よかったです。なんかですね、ちょっと待ってくださいね。ちょっと今、一瞬画面を触り、大丈夫でした。よかったです。そう、オーストラリアね、日本と違って本当にインターネットの回線が、まあうちの回線が弱いっていうのはあるんですけれども、全体的にあんまり良くないんですよ。あ、MJ さんもおはようございます。 Wi-Fi がですね、もう全然ダメな Wi-Fi なので、 Wi-Fi にもかかわらず線をつなげて有線にしてるっていう、これ全然 Wi-Fi じゃないよねっていう、そんな感じです。もうしょうがないけど、でもこれでやるしかないということでね。はい、今週のスタンプスクールなんですけれども、8月のですね、ちょっと久々にハッシュタグシンプルスタンピングということで、あ、 RE さんもおはようございます。久々に8月のお題をね、にチャレンジしてみることにします。一応チャレンジはね、毎月細々としてるんですけれども、スタンプスクールで取り上げれてない時とかもあったのでね。はい、なので今日はもうレッスンというよりも、もう適当にこんな風にスタンプしていますというのを実際に見ていただこうかしらという感じです。ちょっとズームインしすぎかな、ちょっとアウトしてみましょう。これの方が、この方が全般的に見れますよね。はい、使用するスタンプはパーセル&ペタルズということで、8月のお題はですね、お誕生日カード、そして使うものはペーパー、インク、まあ、スタンプということで、ツール類は使わないということですね。エンペリシメントも使わないということです。で、インクの色が前なんかの何色って決まってましたけど、特にそういうことは書いてなかったので、3色使っちゃいます。おや、大丈夫かな、ちょっとなんか切れてないといいんだけど、うちのがダメですかね。皆さんはちゃんと見れてますかね。超不安、もう本当に大丈夫かな、本当に。ちょっと大丈夫だったらサムマークとか出してもらっていいですか。まだ見れてます。一応私の Facebook 上ではやれてるみたいになってるので、あ、大丈夫みたいですね。 YF さんありがとうございます。単に私が自分家の、パソコンでモニターできないというだけっぽいですね。はい。じゃあ続けます。やれてると信じて続けます。はい、パーセル&ペダルを選んだ理由はですね、こちらの、1セットの中に、まあ、スタンプセットとインクしか使えないので、スタンプセット1個しかね、使えませんので、スタンプセットの中に、バースデーのね、メッセージが入ってないと、8月のチャレンジに応募できないということなんですよね。ということで、このセットを使いました。プラスですね、まあ、もちろん、なんか本当におかしいな、インターネット。いや、今これはですね、携帯の方のね、ネットでやってるんですよ。家の Wi-Fi がね、全然調子が悪いので、だけどそのおかげで、私が今どういう風に映ってるのかっていうのが見れてないので、ちょこっと不安ということで動揺しておりますが、パーセル&ペタルは、まあ、センチメントもいろいろ入ってますし、台もコーディネートしてるんですけども、台はなくてもね、あ、MK さんおはようございます。
こちらのですね、スタンプセットだけでもね、結構楽しんでいただけるセットなので、そのあたりもね、ちょっと実感していただけたらいいなと思いました。ということで、早速スタートしたいと思います。はい、まずですね、今日はね、2つのデザインをね、作ってみようと思ってるんですね。おおよそは考えてるんですけど、ほとんどね、ぶっつけ本番なので思ったのと違う出来上がりになるかもしれないということで、であとですね、後日ブログの方ではまたちょっとね、これをアップグレードしたね、作品もね、合わせて掲載したいなと思っています。はい、使っていこうと思っているのはサトルのグループから、はい、ソフトシンフォーム、ブラッシングブライド、そしてハイランドヘザーということで3色選んでいます。通常私が3色選ぶときは、薄い色、中間色、そして1個濃い色っていう感じでね、選んでるんですね。ソフトシンフォームかなりもうインク枯れてきて、よく使ってるので、枯れてきてるんですけど、まあ、今回はちょっと薄い方がいいので、これでいきたいと思います。そして使ってるカードは、こっち側だった、反対側だったかな、こっち向きでしたね、失礼しました。ノートカードです。いつも封筒が一緒に入っててとっても便利なので、封筒もね、一緒にスタンプするかもしれないから、ちょっと出しておいた方がいいですね。はい、まず最初ソフトシーフォームで、画面に入ってるかな、だいたい一番上ぐらいから、そんなにね考えなくても、はい、幅がだいたい同じぐらいなんですよね、このノートカードとね、このスタンプね。なのでこんな感じで、ちょっと曲がってるかもと思いましたけれども、まあいいでしょう。こんな感じでもう一個して、そうすると一見こういう風にやってるときはすごい重なってるように見えるんですけど、ほらこのね、スタンプの上に隙間があるので、ちょっと隙間空くんですよね。はい、でもう一個同じように3段押します。はい、そして下の方ちょっと空いてますけど、これはこれでいいんですね。なんでかっていうと、この部分にこの大きいお花スタンプをね、ここに押していきます。はい、この本当にラバースタンプならではの細かい、なんて言うんでしょう、こういう一緒にインクをつけても同じ色なのに濃淡にこういう風に仕上がるっていうね、加工がされてるのがすごいなと思います。はい、そしてですね、ブラッシングブライドをこれにつけて、ちょっとこれこういう風にしておかないとダメでしたね、はみ出しますので、これお花がちょっと三角形みたいになってるじゃないですか。この形がね、実はね、重ね押しするときにすごい使いやすくって、まず最初こんな感じの三角形で、画面に入ってるかな、 OK ですね。あ、なんか突然ネットがカムバックしてきたぞ、自分ちのもう何なんでしょう、ありえませんですよね、日本ではね、きっとね、こういうことね。うちのもね、ちょっとアップグレードすれば大丈夫なんですけれども、それでもなんか周りにものすごいパワフルなインターネット使ってる人がご近所、ありがとうございます、見れてたんですね。ご近所にいらっしゃるとですね、うちの Wi-Fi 負けるんですよお隣さんの Wi-Fi の方が強く入ってきてて、だから優先にしてるんですけど突然今カムバックしたので、よかった、ちゃんと見れてるって感じで続けます。はい、そしてですね、今ここ1個押しましたよね。でもう1個ですね、同じお花を今度ハイランドヘザーで重ね押ししていこうと思います。今一応シャミーでちょっと綺麗にしときました。で、ハイランドヘザーってやっぱりこのブラッシングブライドよりは濃いので、ここをですね、いきなり押すんではなく、まあいきなりね、つけたままインクをフルでつけて押すんじゃなくて、一回ですね、こっちにちょっと落としときます。でその状態で上から重ねるんですけど、さっきこういう向きで押してましたよね。なので今回ちょっと向きを変えて、こんな形で、どうしようかな、この辺にしようかな。ちょっとね、重ねたいので隙間になくならなくってもいいんですよ。
よいしょ。じゃじゃーん。どうですか？結構いい感じじゃないですか、これ。なんて、自分で、いつも自画自賛です。で、もうちょっとこの辺にもね、押してみたいなということで、今度は、これ先ほどやっとけばよかったと言えばよかったんですけれども、だって、押してみないとね、どういう風になってるかわからないじゃないですか。もう一回スタンプをきれいにして、今度、はい、ブラッシングブライドを押しますよ。でもね、この辺の影にしか押したくないので、ちょっとね、この上の方だけインクつければいいんですね。プラスこれも一回スタンプオフして、この辺に。はい、いいですね。いい感じ。ちょっとなんか調子に乗ってきた。もう一個やっちゃおう。はい、今度全体的につけました。そして、一回スタンプオフします。で、これまた上に重ねちゃおっかな。なんかどんどんゴージャスになる。あ、この辺にしよう。よいしょ。はい、いいですね。これいいです。こういう感じでいきます。ということで、今コメントが、あ、途中まで見れてたんですね。見れてたんです。時々またこのコメントも、ね、ということで、ここでやっとセンチメントに行きます。これちゃんとついてるかな、まっすぐに。これね、まっすぐね、つけれてないんでしょうね、ブロックに。私多分ね、こんな感じじゃないかしら。まあまあこんな感じですね。ちょっと斜めにこんな感じ。ちょうどこの間に、多少もうこれはずれてもいいやということで、はい、こんな感じです。今ちょっとこのインクがちゃんとついてなかったなと思いつつ、もういいです、これはこれでいいんじゃないですか。ということで、これで1個出来上がりにしますよ。1個出来上がりにします。これはこれで。次、ちょっとね、ふんわかした感じの色合いがね、結構いいでしょう、これ。重ね押しをするときにはね、あんまり一つの色がガンガンと目立たない方がいいので、まず封筒は後で、作ってから、ブログに載せときますね。イメージわかりましたね。ということで、次はですね、今、重ね押しをしていたこのお花のこの雰囲気がちょっと素敵だったので、全体模様にしてみたいと思います。まず最初、はい、ブラッシングブライドで、この辺に、イメージとしては、この辺りにですね、センチメントをね、つけようとしてるんですよ。で、あとね、皆さん気がつきました。私のね、インクパッドちょっとね、枯れてきてるんですね。で、これ真ん中辺が白くなってるでしょ？これ古いボンフォルダーなんですけど、実はね、周りにまだインクがこういう風にね、残っていて、真ん中だけ使っているので、どんどんインクがね、周囲に押されてきてたりするんですよね。なのでリインカーする前に一度こんな風にインクパッド傷つけないように、ちょっと真ん中の方にインクをですね、寄せながらちょっと均等に時々しておきます。で、最終的にもう、でもそろそろリインクする必要があるかなという感じはありますけれども、はい、今つけまして、でですね、今ここに押したので、ちょっとこう向きを変えて、こんな感じでちょっとここに押してみたいと思います。イメージとしては、ここにちょっと空白を作っておきたいんですね。というのは、ここにセンチメントを押そうとしているので、はい、またちょっとこうなってたのをちょっと角度を変えて、こんな感じでいきますか。ここに押しときます。いい感じ。かわいい、かわいい。で、色を変えるんですけれども、ここからハイランドヘザーに変えます。そしてハイランドヘザーはですね、これと、ブラッシングブライドよりも濃いので、このまま行くとね、すごい色がね、この色がまたちょっと目立ちすぎになるんですよ。なので、一旦スタンプオフして、重ねる感じで行きますよ。この2つを、ほら、
この重ねる感じがいいんですね。こういう感じ、ここも重ねちゃうね。素敵じゃないですかこれ。あ、2回も取っちゃったよいしょ。で、これもちょっとどうしようかな、この感じ、この辺かな。2つをね、これ かなり重なっちゃいましたけれども、重ねるっていうのがいいんですよ。これたまたま間に入りました。ここも重なってますよね。でもね、この重ねるのが素敵なので、ぜひ皆さんこんな形で、なんだろう、白いところがいっぱいあってもいいので、こうちょっと重ね押しをね、このスタンプセットでは楽しんでいただきたいと思うんですね。はい、次に先ほどはつかなかったんですけども、このちっちゃいね、葉っぱのスタンプセットがあるんですが、こちらをですね、スタンプセットじゃない、葉っぱのスタンプをですね、今度この隙間隙間に押したいと思います。で、ソフトシーフォームってすごい薄いので、このさらに私のインクパッドもうそろそろリンクしなきゃっていう状態になっているので、もうこのまま押しても全然支障がないですね。なんかちょっとさ、花吹雪っぽくないですかこれ。全然意味もなく、と適当にこういうところに隙間に押しています。そしてはみ出します。はい、いい感じ。一応ですね、試作品はね、あらかじめちょっと考えたんですけど、全くそれとは違う出来になっていますねまあそういうもんでしょう、スタンプってこれさっきちゃんとこれ最後までつけてなかったから、ちょっともう一回確認して、 OK、 こんな感じ。はい、ということで、このあたりにですね、白いとこ残ってましたので、このあたりに押しますよ。こんな感じだと思うんですけど。イエイ。よいしょよいしょ。じゃーん！いいじゃないですか！素敵じゃないですか！と、もう完璧に自画自賛の世界。で、どうしよう。本当はここにこういうの1個つけようかつけまいか今迷ってるんですけど、どう思いますかね。どうしようかな。ない方がこのまま。あ、でも1個つけちゃおう。ここに1個つけちゃおう、葉っぱ。じゃじゃーん！あ、なかなかいいじゃないですか。じゃあ、ここにも1個下向きにつけちゃおう。あ、いい感じ！ということで、できましたよ！シンプルスタンピングだから、すごい！もしかしてこれって、最短記録かも！いつも私、よく喋ってるんで、単純なね、スタンプするのにも結構時間かかってますけど、今まだ16分ですよね。すごーい！ということで、せっかくなんで、封筒もお揃いで押しちゃいます。やっぱこの単純にスタンプ押すっていうの楽しいですね。で、封筒はですね、はい、お揃いにしたいんですけど、これをちょっとね、再現するので、で、あと上からなんか誰々さん A とかって書いたりするじゃないですか。まあでもソフトシーフォームどうなんだろう。よいしょ。あ、ちょっと薄すぎますね。じゃあこれこのまま、いきます。真ん中にね、こんな風に押します。そしてここに誰々さん A とかって書いていただいて、で、あとはまあ、この模様を再現すればいいだけですね。で、これ確か、ハイランドフェザーを使っていたので、ちょっと一旦きれいにして、やっぱりラバースタンプはですね、これですね。このスクラブとスタンピンミストが一番私は的にはお好みなんですけれども、最初に余ったインクを落とすのは、シャミで落としています。はい、じゃあこの感じをね、再現したいので、こういう風にここに押して、で、こっちにも押しとこうかな。こんな感じで、そうすると裏側も見れて素敵ですよね。いい感じ。というか、もうこれをスタンプカード表紙に使ってもいいなっていう感じですね。はい、ちょっとスタンプオフして、重ね。あ、素敵。
で、ここもスタンプオフして重ね。はい、お揃い封筒もできま、あ、違った、こっち。お揃い封筒もできました。じゃあ、こっちのお揃い封筒はどうするか。こっちはですね、これもまあ、とりあえず、今、ハイランドフェザーだったから、ハイランドフェザーのままで、ここに押しておきましょう。あ、素敵。これやっぱりハイランドフェザーいいですね。あのスタンプオフするの。今度は真ん中にしときますよ。この雰囲気を出すために。あの今気づいたんですけど、一回スタンプオフしたものを押すと薄いので、さらに薄いところはさらに薄くなってって当たり前ですけれども、あの意外に細かいとこちゃんと出ますね、スタンプオフしたままでも。なんかこういう発見毎回あって、で面白、それがもう面白くてやめられないって感じなんですけれども、これもこんな感じで、あ、いいなぁ。なんかいいなぁって一人で越に行っちゃいますけど。はい、これもちょっと重ねて。いいですね。雰囲気合ってますね。合ってますね。お揃い感出てますね。そしてこれには葉っぱも押していたので、葉っぱも押さなきゃ。葉っぱもこの辺り。あ、すごい素敵。なんかこのお花って色によっていろんなお花に見えますよね。今ちょっと使ってるのがブラッシングブライドと、それからハイランドフェザーを薄くということで、ちょっとね、桜に見えてきました。季節外れですか、全く。で、これね、実はね、すでにちょっと試作品で、これちょっと試作品で、シマーホワイトをね、エンボスした、これキラキラ見えますかね、エンボスしたものをね、やってみたんですよ。で、色的にこれ見てるうちに、これクリスマスカードにも使えるよねって思えてきたんですね。なのでおそらく後日ですね、もうこのセットを使って、まあでもこのセットだけだとクリスマスのメッセージは特にないので、まあでもリトルサムシングというのを使ってちょっとクリスマスプレゼントのミニカードにつけるミニカードっていうことでも、これ色を工夫すればクリスマスの時にも使えそうですね、というふうに今思い始めてきましたよ。ということで本日のスタンプスクールは8月のハッシュタグシンプルスタンピングのお題に沿ってバースデーカードのチャレンジということで作ってみました。もうレッスンというよりはいつもこんな風に私作ってるんですねっていうのをね、実際にお見せしたっていう感じです。皆さんもですね、ぜひ本当にスタンプとインクとペーパーだけでもこんな可愛いね、押し方をいろいろね変えてみると、こんな風にいろんなデザインを作ることができますので、ぜひ試してみてください。 Thanks for watching! Happy スタンプ Stamping!